しほりんちゃんのおりみです。今回はダイソーで10分間チャレンジをして買ったものを紹介したいと思います。というわけで早速紹介したいと思います。じゃあ左から切っていきたいと思います。まず1個目、もう見えてるんですけども、チッチッチ、水色のクマちゃんのぬいぐるみ見て見て、なんて書いてあるの？抱き枕って書いてある。このクマちゃんのです。じゃあ次いくよ。ててて、マルチーズのプチブロックで、リミちゃんが好きそうなこういう組み立て式のシロンちゃんですね。そうですね。じゃあ次いい？あ、これ一瞬、ねえしーちゃん、もう一つのダイソーの、それで次は2個あるから同時に紹介したいと思います。でてて、これはグリッタードロネーバです。これね、ピンと水色じゃん。うん、しーちゃんの分も。それでね、新作かと思って買って、それであんまこれ見たことないから買いました。私の分それ、ありがとう。それでね、裏にね、型がある。こっちが蝶々とこっちがひまわりだから。で次いきますよ。次いきますよ。次はこちら、これはの粘土ですね。青色、青です。じゃじゃん、これはシュライムにも入れられるから買います。じゃあ次はじゃじゃん、これはなんだろう、スライム、スライムです。こっちがシーちゃんので、こっちがリミ、黄色とピンクのスライムです。それ耳？うん、耳、ウサギさんの形。はい、3月にぴったりそう。次がじゃーん、ちょっと待ってくださいね。じゃーん、白黒のおもちゃです。どっちが白い用でどっちが黒い用とかあるの？ないよ。こっちが丸いやつで、こっちがドーナツの形なの。両方ともなるんだね。あ、それでね、こうやって遊べる。おお、いいじゃん。ご飯、次はですね、しーちゃんのやつ。え、私のやつ？そう、しーちゃんのやつね、5個も買っちゃった。5個。じゃーん、ちょっと1個ずつ。まず1つ目がボールペンのハリネズミです。ここにね、上にね、ハリネズミが乗ってあるんだよ。次はハリネズミのバンダナって書いてある。バンダナって書いてある。マルチクロスハリネズミのバンダナだって。じゃあこれはバンダナです。見て、でっかいハリネズミでーす。
私は、ハサミのハリネズミバージョンです。しーちゃんね、あんまね、ハサミね、持ってなかったからね。じゃあ次は、これはなんだ？これは、なんか、物入れみたいなやつのハリネズミ。こっちっぽいね。バージョンです。そうだね。次は最後。ペンケースのハリネズミバージョン。ペンケース？そう。じゃあこれはしーちゃんにお届けします。いいの？ありがとう。こっちも嬉しい。じゃあ次行くよ。じゃじゃん。これはいろんな形ができるハサミ。それでギザギザとか、あと普通のハサミとか、ちょっとギザギザか、まん丸いのもあります。次は、じゃーん。しーちゃんの5ミリメートルの方眼用紙です。ここにね、リトルグリーンメンが載ってる。はい、ありがとう。次に、じゃーん。おー、なにそれ。ドッキリ、こぼれたソフトクリーム、これはパパに仕掛けたいと思います。あのパソコンに、なんかソフトクリームが倒れてる、こぼれてるってこと。次はドッキリ、水が出るスイッチ、これは誰に仕掛けるかな。パパじゃないの？違うよ。ママ？お試しに。これ見たことないから買いました。じゃあ次は、あと2個だね。あ、そんなのだ。クモ投げテープ。この丸いやつを投げると、クモの巣が出てくる。面白そうだから買いました。リミの誕生日とか投げたらバーンって。だけど後ろからがいいです。2回ですね。じゃあでは最後やってて。お、ピカチンキットだって。最近それやってますよね。アメーバを作ろうのキットです。それでね、アメーバは黒い液体に磁石をこうやって近づけると、あの黒い液体が磁石についてくる。ということは磁石につくみたいな感じ。そう。へえ、すごい。だからこれ作ってみたかったから作ってみました。はーい。じゃあこれでおしまい。はい、ということでですね、リミ様。はい。この中で一番どれが気に入りましたか？これでーす。やっぱそうなんだね。一番気に入ったものを最後に紹介しようと思ったんですかね。違います。たまたまです。たまたまだったんですね。たまたまです。そうです。はい、というわけで、ダイソーさんにはいろいろかわいいグッズとか面白いグッズとかがいっぱいあるので、ぜひ皆さんもダイソーさんに来てみてください。はい、それではバイバーイ。バイバーイ。本当に消えるの、マキ。ポタン。グミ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 ペア。サンジーラおやつ。